た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない風強すぎてお亡くなり。定期的に終わるワークフュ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 地下に潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのにずっと座りたいなって思いました。いやと外出たらピコちゃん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 大乱と外出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない風強すぎて